にちは、ラムです。今日も日本クリード体操部に来ています。大関先生です。よろしくお願いします。お願いします。プロレスラーではありませんちょっと見えるって今日はドロップキックを教わりたいと思います。ここは体操教室ですけど。体操ですよね。体操でドロップキックってないですよね、はい、でも一番練習になるかもしれない。お願いします。はい、まず横に寝っ転がっても軸がなかったらグニャってなっちゃったりするじゃない、はい、だから何を練習しなきゃいけないかっていうと、真横で落ちる練習をしなきゃいけない、はい、要は空中姿勢がちょっと持ちますよ、はい、こういうことで、これでしっかり力入れとかないとブレちゃう、はい、足まっすぐ、いや力入れとく、力入れとくってことは先生が弾ましてもそのまんまで、力を緩めると怪我しちゃう。はい、棒です。私は、はい、行きます、はい、慣れるとどういうことができるかっていうと、肩を取っても、ですね。立ち上がった。いくぞ。はい。足も掛く。やった。したら走ってってその体勢になれば。あ、そっか。うん。でも普通キックすると。緩んじゃうじゃん。ただそれ緩ませなければ、例えば怖いのはここだけでリングについちゃったり、肩だけでリングについちゃうとそこに痛みが集中するでしょ。だから全身で補うっていう、うん、それがドロップキック、はい、体操流の、体操流のドロップキックドロップキックって両足とか、両足なんだと思う。えいっそれ飛び蹴り十分な助走をつけてって走って、キック。うわー、そのまんまだった。空中と地面が、はい、まず、走ってって、はい、ジャンプ、はい、だけでいい、はい、あっ、ちょっとやった躊躇しちゃう、それでそうそう、タック普通のジャンプだけでいい。あー、そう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 、あ、そういうことか。そう、ね、簡単でしょ。はい、もしあれだったら、ここで軽く飛んでもらって、で、キックする。キックしなくてもいいよ。ジャンプ、ジャンプ、ジャンプで向こう飛んでからか。ジャンプ、ジャンプ。まずジャンプがブレてる。え、蹴るんですか？一回行って、一回。え、本当に？あ、本当に一回。両足だよ。あー、ダメだ、片足が。さっきの姿勢。いいね。あ、そうそうそう。いいね。もうちょっと高さ欲しいな。じゃないと胸に当てられないよ。ダメだ。足上がってないぞ。お、それで揃ってれば。あ、ちょっとタイミングが。待って。私のドロップキックをお見舞いしてやるぜ。どうぜ！これがラムのドロップキックじゃん。イエー！あ、すいませんでした。いや、全然大丈夫。痛風なのに。いや、教え通りだったよ。痛風なんですね。おととい痛風になっちゃった。教え通りだったよ。ありがとうございます。